東部戦線で戦いの主導権がドイツからソ連へと移りつつあった頃、北アフリカ戦線でも戦いの主導権が移り変わろうとしていました。そもそもドイツがソ連との戦いに集中すると、それに伴って活動が東部戦線に集中するため、どうしてもその他の戦線での活動が鈍くなってしまいます。その影響を最も強く受けたのが北アフリカ戦線だったのです。そんな北アフリカの戦場はご覧の通り砂漠です。そのような戦場で難しいのが補給ですが、地図を見てみると戦場が近いイタリアの方が補給しやすそうで、長い海を経て補給を行うイギリスの方が補給しにくそうに見えます。ところがイギリスはその弱点をカバーするような拠点を持っていました。マルタ島です。ドイツが地中海東部の制空権を握っていた頃は、この島はあまり活躍する機会がなかったのですが、独ソ戦のためにドイツ空軍が東部戦線に出かけると、この島の飛行機や潜水艦は活動しやすくなったため、イタリアの補給を邪魔することができるようになり、長い補給路の弱点を相殺するようになっていたのです。とはいえ北アフリカの戦場では攻めれば攻めるほど補給路が長くなって戦いにくくなるし、引けば引くほど補給路が短くなって戦いやすくなります。そのような理由から北アフリカの戦場は攻めたり守ったりの接戦となり、ドイツはイタリアを支援するためにエルヴィン・ロンメルという指揮官を送り込んで戦線を押し返していました。しかしその過程でトブルクという都市にイギリス軍が取り残されて包囲されてしまったため、イギリス軍は彼らを救出するために反撃を行う必要が出てきました。これに枢軸軍も対抗し、一時は追い払うかに見えましたが、一度ほころびができた包囲網を立て直すことはできず、結局ロンメルはトブルクを放棄して再び有利な場所まで後退していくことになったのです。このような状況の悪化を受けてヒトラーは東部戦線に移動していた空軍を地中海へと戻し始めました。そもそも寒い東部戦線では冬の期間に飛行機を使うことは難しかったのです。こうしてドイツ空軍が地中海に戻ってきたことにより、再び制空権は枢軸側へと移ります。これによって今度はイギリス側の補給が難しくなったため、再び形勢が逆転しました。以上のように北アフリカの戦場は地中海を通っての補給が重要になっていたため、マルタ島をめぐって枢軸軍と連合軍が激しい攻防を行っていきます。連合軍はマルタ島に最新鋭の飛行機を送り込み、空軍力を強化していったのに対して、枢軸軍はそれらの飛行機を破壊していく戦いを行ったのです。結局のところこの戦いはイギリスの補給がドイツの攻撃を上回ったため、イギリスが地中海の制空権を持つようになりました。こうなるとドイツ軍の補給は難しくなり、今攻撃に出るのは危険な状態です。それでもロンメルはトブルク奪還を目指して攻撃を再開。陽動作戦でイギリス軍主力を引きつけている間に、別の部隊を迂回させてトブルク攻撃に向かわせるという作戦を行います。これを受けてイギリス軍は約2倍の戦車でそれを止めようとしていきますが、イギリス軍の連携を欠く攻撃や戦力の出し惜しみをしている隙をついたロンメルはイギリスの防衛線を突破、とうとうトブルクを奪い返すことに成功しました。この功績をもってヒトラーはロンメルをドイツ軍最年少の元帥に昇格させます。ところがこの頃のロンメル自身は元帥よりも一個師団が欲しいと嘆いており、北アフリカのドイツ軍は勝利したものの難しい局面に入っていたのです。とはいえロンメルは以前から願っていたエジプト進撃を実施できる位置にとうとう戻ってきました。エジプト侵攻の後、スエズ運河を制圧する。そうすればイギリスに対して決定的な勝利を得ることができる。そのように考えたのです。この考えにはヒトラーも同意し、ロンメルの進言に従ってエジプト侵攻を許可。一方この頃のイギリス軍はエルアラメイン周辺まで前線を下げて防御陣地を構築しています。さらにその後方のエジプトの首都カイロではロンメルが攻めてくるという情報により大混乱が起きており、多くの連合軍関係者がカイロを脱出しているところでした。この頃の北アフリカではフランスが陥落した頃のようにエジプトが陥落するのではないかという不安が渦巻いていたのです。こうしてスエズ運河制圧を目指すロンメルは勝ちに乗じて戦果を最大化するため、エル・アラメインでイギリス軍との決戦を行っていくのです。しかしロンメルは勝負を急ぎすぎました。
このエル・アラメインという町は海岸沿いの小さな町で、北には地中海、南には低地があるという地形をしています。戦車が海を通れないのは当然ですが、この低地も戦車が通るのは難しい地形だったため、戦場はその間の狭い地域に限定されます。ロンメルが得意としている陽動と迂回の戦術は取りにくい場所だったのです。それにもかかわらずロンメルは、イギリス軍は壊滅していると勘違いして攻め込んだため、反撃に遭い進軍を停止。これ以上進むことは難しい、そう考えたロンメルはとうとう防御の構えを取り始めました。しかもこの頃のイギリスはアメリカから兵器の支援を受けているだけでなく、アメリカとともに北アフリカに上陸し、枢軸軍を挟み撃ちにする作戦も立てていました。枢軸軍からするともはや絶望的な状況です。それに追い打ちをかけるように、イギリスのチャーチルは枢軸軍を迎え撃つ軍勢の司令官にある人物を送り込みます。バーナード・モントゴメリーです。彼は緻密な計算のもとに作戦を練っていくタイプの人物で、これなら必ず勝てるという状況になるまで動かない人物でした。こうしてモントゴメリーの下でイギリスは兵員と兵器の補給を行っていき、枢軸軍を圧倒するような兵力が集められていきます。こうなれば枢軸軍としてはまずいです。時間が経てば不利になる。そう考えたロンメルは、イギリス軍が十分な兵力を蓄える前に最後の攻勢をかけ始めました。こうして始まった戦いですが、モントゴメリーはロンメルの作戦を見破っており、適切な場所に適切な対抗措置を全て行っている状況でした。ほぼ完璧に攻撃を読み切られ、機動力を封じ込まれたロンメルはやむなく攻撃を中止。ついに戦いの主導権はイギリスへと移ります。しかしモントゴメリーは勝ちを急ぐことはしません。さらに兵力を増強し、ドイツ軍に対して圧倒的な力の差をつけていきます。そのような中で前線に出てきて兵と共に戦っていたロンメルは体調を崩し、病気療養のためにドイツへと帰国。そんな時に兵と戦車で倍近く、航空機で4倍近くの戦力差をつけたイギリス軍が攻めてきたため、ドイツ軍はひとたまりもありません。圧倒的な火力の違いを見せつけられたドイツ軍は大打撃を受けたものの、なんとか退却はせず、かろうじて踏みとどまっている状況でした。そんなところへロンメルが戻ってきたものの、いかにロンメルでも一旦劣勢に立たされた部隊を補給もなしに立て直すことは不可能です。圧倒的な火力の前に枢軸軍は崩壊。そんな状況でもヒトラーは勝利か死あるのみと言って撤退を禁じていましたが、ロンメルは独断で撤退を決定。西へと向けて落ち延びていきます。しかしちょうどその頃、西側では10万のアメリカ軍とイギリス軍が北アフリカに上陸しているところでした。ついにアメリカが本格的にヨーロッパ戦域に参入してきたのです。こうして枢軸軍は東西から挟み撃ちをされるような状態となり敗走。北アフリカの枢軸軍は完全に崩壊し、北アフリカ戦線は連合軍の勝利に終わりました。